まもなく阿波池田に着きます。穴吹、徳島方面はお乗り換えです。阿波池田の次は琴平に止まります。ご車ありがとうございました。まもなく阿波池田に着きます。降り口は左側、1番乗り場の到着です。左側のドアが開きます。開くドアにご注意ください。阿波池田からのお乗り換えのご案内をいたします。徳島線吉野川ブルーライン特急鶴井34号徳島行きはホーム変わりまして3番乗り場から6分のお乗り換え19時51分の連絡です。各駅に止まってまいります。普通列車の徳島行きは5番乗り場から19時55分の連絡です。阿波池田を出ますと琴平に止まります。